はい、というわけで今日も元気を社員の勉強やっていきましょう。今日は契約と消費生活っていうことについてやっていきたいと思います。教科書は132ページ133ページになっていきます。それではこの2ページの結論から見ていきたいと思います。私たちは多くの商品を購入する消費者である。消費者問題が発生しないよう情報の提供を正確にする必要がありますよっていう話になっていきます。それでは今回の重要語句から見ていきたいと思います。重要語句は5つですね。消費者 C、 消費者主権 D、 契約 D、 契約自由の原則 E、 消費者問題 C という形になっていきます。それでは具体的に見ていきたいと思います。契約と消費生活ですね。前回の授業で私たちっていうのは財とかサービスを消費しながら生活していますよっていう話をしました。今日はその消費者主権っていう話ですね。私たちっていうのは毎日のように多くの商品を購入して消費している消費者っていうんですね。財とかサービス、服を買ったりゲームを買ったり本を買ったりとかっていう消費者であるんです。で、私たちが商品を購入するときっていうのは、企業の広告によることが、多いですよね。例えば企業の広告で、コーラをパーって飲んでいる姿を見て、コーラ美味しそうやな、じゃあコーラ買おうかとか、ハンバーガーをすごく美味しそうに食べているのを見て、あ、新しいハンバーガーが出たんや、買おうかなっていうふうに、判断したりとかっていうふうに、広告の情報を信用して、購入するっていう、ことがあります。ただ、その広告の情報を信用して購入した結果、問題が起こることもあります。広告ではこうやって言ってたのに、実際そうじゃないの、じゃないの、じゃ、そうじゃないじゃないのっていう話ですよね。まあハンバーガーがまずかったとかっていう問題は、まあ、あるとはかもしれませんけど、じゃあ広告で絶対に儲かる、仕組みがありますよっていうふうに買ったのに、全然儲からないじゃないか、高いお金、何十万円のお金を払って絶対儲かるって言ったから、買ったのに儲からないじゃないの、そういった問題を防ぐためにも、消費者が自分の意思と判断で自由に商品を購入する消費者主権っていうのの実現が必要になっていきますよ。自分でこうこうこうしたから、こういうふうに判断して自由に購入をしたっていうことが大事になってくるんですね。で、私たちっていうのは様々な商品を契約によって成り立っているんですね。教科書の132ページの上側見てください。これはどれが契約に当てはまるでしょうか。じゃあそもそも契約って何なのっていう話ですね。売る側と買う側の間で合意するっていうことを契約っていうふうに言います。じゃあこの上を見た時に、切符を買って電車に乗る、まあ、これは契約でしょうね。この電車に乗りたい、そしてここまで行きたいっていう、思う買いたい側があって、じゃあここまで行くならこの値段ですよっていうふうに電車の会社が発表しています。それを合意して買うことによって契約をしている。ピザの例とかも分かりやすいですよね。ピザが欲しいから電話をします。そしていくらですよって言われて納得したから買いますよ。まあこれも契約ですよね。クラスの友達と映画に行く約束をする、これはどうですかね。売る側と買う側がないですよね。まあなんとなくその合意っていうところでは、友達とまあこうこうこういう風に行こうっていう風には話し合っているんですけど、じゃあ何か売られているのかっていうと友達同士ではないですよ。だから契約じゃないよっていう話なんですね。はい、私たちっていうのは生活の中で様々な契約をして消費を、物を消費しているんですね。自分の意思でどのような契約をどのような方法で選ぶのかっていうのは自由に決められますよね。はい、例えばさっきも、出ていたんですけど、ピザを食べたいとかっていうのは自分の意思で、頼んだから、まあその契約を成り立たせようとするわけですね。ピザを全然食べたくないのに無理やり電話をすられて、ピザを買わされましたっていうのはなかなか考えにくいですよね。そのように自分で決められるよっていうのが契約自由の原則なんですね。これはまあ当たり前なので、私たちもまあそれは当然だよねっていうふうになっていると思うんですけど、ただ自由にその自分たちが決めて契約したものをすぐにその破棄できるのか、やめってできるのかっていうと、そういうわけじゃないですね。一度契約を結んだら互いにそれを守る義務が発生するため、一方が勝手な理由で契約を取り消すっていうことは、まあ、原則として許されないわけですね。
まあ、車を購入しました。そして契約書を書いて、その車を、まあ、もらいました。まあ、買いましたってなった時に、なんか違うな、やっぱりなしってはできないんですよね。家を買ったりするときは、まあ、もちろんそうですよね。まあ、その金額が大きくなくても、じゃあハンバーガー買いました。ハンバーガー100円です。ハンバーガーを食べました。買って食べました。いや、味が違うから、やっぱ契約なし、100円返せっていうことは、まあ、できないわけですよね。まあ、これもなんとなくわかると思うんですけど、一方的な理由で契約を取り消すことはできない。じゃあ、一方的な場合じゃないっていう場合はあるんですかっていう話ですね。まあ、それは例えばクーリングオフとか、製造物責任法っていう話になってくるので、また別の、時間でやっていきたいと思います。じゃあ続いて消費者問題の発生っていうことについてやっていきたいと思います。契約っていうのは相手との間で互いに意思に基づいて自由に結ばれるもの、契約自由の原則によって互いに自由に結ばれるっていうものなんですけど、現実には難しいものが、難しいこともあったりするんですね。ある商品を売買するとき、売る側っていうのは商品の知識とか情報を十分に持っている反面、買う側っていうのは知識や情報とかがないとか少ないため、正しい情報を判断できないっていうことがあるんですよね。例えば、パソコンとかを買いにそのなんとか電気に行った例とかを、挙げると、まあ、私葛西がパソコン欲しいっていうふうに、買いに行くこととなります。ただまあ、確実に言えることはお店側の人の方が詳しいですよね。パソコン そのスペックとかそのデザインとかそういうものに関しては買いに行く側よりも絶対売る側の方が詳しいわけです。なのでなんとなくパソコン欲しいなって言った時に、まあ、売る側としては高い値段で売りたいってなりますよね。高いパソコン買ってほしいです。その方が儲けが出るので高いものを売りたいってなった時に、じゃあ情報を知っている分、ここのパソコンはこういうスペックでこういうデザインで誰がデザインしたものでこうなんです、こういういいとこがあります、だから高いやつの方がいいですよってなった時に、私葛西はなんかそういう風に言ってるし、そのまあね、そのまあか、まあ、なんかその買うか、じゃあ高い方買うかってなった時に、じゃあ購入をして家に帰ってきたら、いやこんないいパソコン必要ないな、別にその家でインターネットとか使う分にはここまでのスペックいらないな、こんなゲーミングパソコンなんかいらなかったなっていう話があったりとかで、その売る側と買う側の知識が違うことで正しい情報か判断することができない、そういったその差によってこの買う側が不利益を得るっていうことが消費者問題なんですね。こういうのが発生してしまう、まあ勘違いっていうか、その、さっきのパソコンの例で言ったらまだいいんですけど、それがじゃあ嘘であった場合、必ず儲かりますよ。私は、その株とかがすごい上手な人なんです。こういう取引で、こういうなんとかオプションとかをつけると、絶対に儲かることができるんですよっていうふうに、嘘の情報で、その高額な商品を買わされてしまって、思ってたのと違うってなる場合もあったりします。なので、売る側っていうのは信用のためにも正確な情報を十分に知らせるっていうことが大事ですよね。もちろんそうですよね。その売る側っていうのはその商品を、こういう成分で出してますっていうのがあって、それが違ったら信用なんてなくなりますよね。そばアレルギーに対応してそばが入っていない成分のクレープですよっていうふうに売り出されたとして、そこにそばの成分が入ってたら次から全く信用できなくなりますよね。そうじゃなくて、ちゃんと正確で正しい情報を知らせることが大事だよっていう話ですね。消費者主権っていうのを確立するためには契約の自由、契約自由の原則に任せるだけじゃなくて、国が消費者を守ることを推進するためにしっかりと成分の表示はこうしましょう、正しい情報を提示していきましょうっていう風な推進をやることも重要になっていきます。はい、というわけで今日は契約と消費生活っていうことについてやっていきました。私たちっていうのは様々な商品を購入している消費者です。消費者っていうのは売る側と買う側の契約によってそれに同意する、この値段でこの商品を買いますって同意したことで、私たち消費者はそれを消費することになります。で、基本的にはその、契約っていうのは無理やり結ばされることはなくて、買う側が買いたい、この値段で買いたいっていうふうに、契約自由の原則っていうのがあります。ただ消費者問題っていうのが発生することもあるんですよね。それはわざとじゃなくても、わざとでもそうなんですけど、まあ買う側と売る側っていうのは知識とか情報の差があったりするので、それによって消費者問題になって消費者が不利益を被ってしまうことがあります。そういったことがないように、売る側としては正確な情報を知らせるとともに、国もそうやってちゃんと売る側が消費者主権を達成するために推進していくことが大事だよっていう話になっていきます。